ところを女性から見て魅力的だと感じられましたでしょうか。女性から見た田内先生の魅力、そうですね。さてね、裏でね、私は全く魅力を感じないんです。どうしよう、どうしようって言って。何も考えてなかった。スマートに謎解きをされていくとこじゃないですか。本当に、そうですね、玉木さんがなんかよくゴキブリのもとを投げてくるんですよね。で、この撮影が終わってしばらく経った後に朝ドラのニュースがありまして、主演の春さんが玉木さんゴキブリを投げてくるって書いてあって、あ、まだやってるんだって思いました。見たらいいな、魅力は。まあ、ちょっとした荒技ですけどね、現場ではコミュニケーションを取らなければいけないと思いますし、まあ、本当に短い時間の間でその撮影がどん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 重なってしまうし、まあ、ある程度やっぱその会話が生まれた方がきっといい関係値も芝居上で表せるんじゃないかなと思って、はい、まあ、ドキュメントもちろん使い回しだったんですけどね。はい、今日は実は皆様に共通のお題を出させていただきました。でこの映画はその玉木さん演じる御手洗が数々の謎に挑んでいくミステリーというところで、皆さんには人生最大の謎は何ですかというお題を出させていただきまして、両親日本人なのに母が日本人なんです。そうね、俺も確か聞いたような気がする、あれ どっか混ざってるって。あ、そうです ね、はっきりしてるね。そうなんです、三兄弟でも私だけなぜか。でも最近妹さんも結構似てきてるじゃないですか。そうですね、カルタ撮ってる姿とかそっくりですもんね。いやいや、ハイスピードでも撮ってますね。はい、